車両は、むやみやたらには、出動はしません。救急車が、一般の道路で道を塞いで停止してるという状態は、救急性あることなで許されます。火災、レスキュー等の救急車の長時間停止の場合は、警察が道路を封鎖、交通整理をしますので、一般車やその付近の住民の立ち入りも規制されます。では、どうぞ。急病人を搬送するために活躍する救急車。もしもの時に、電話一本で駆けつけてくれる心強い存在です。ところが、中には、救急車を迷惑だと感じる人もいるといいます。例えば、車を運転していて、道路に救急車が止まっていたら、通り抜けることができなければ、困ってしまうでしょう。それでも、急病人を搬送するためにやむを得ない、少し待てば通れるだろうと、多くの人は、後方で待つことを選択するのですが、道路を塞ぐ救急車に目も、イギリスのウェールズで、救急車のスタッフとして働く、デヴィ・ロイド @DT ロイドさんのツイートが話題になっています。ある日、急病人を搬送するために、救急車で出動したデヴィ・ロイドさん。現場に着き、救急車を止めて急病人を迎えに行きます。無事に救急車に運び入れ、いざ病院へ出発という段階になって、スタッフの一人がフロントガラスに置かれたメモに気づきました。こういった場合、救急車に対して邪魔だ、どけといった心ないメモを残す人もいるといいます。ところが、このメモには、新薬のことが書かれていました。誰かの命を助けるために、私の通り道を塞いでくれてありがとう。お茶でもおのるわ。この感謝の気持ちを表現したメモとともに、5ポンドが置かれていたのです。この出来事に感激したデヴィ・ロイドさんは、写真とともに、心温まるメモが救急車に残されていたとツイート。すると、このメモを残した人に対し、素晴らしい振る舞いだね、こういうことができる人がもっと増えるといいねといったコメントが寄せられました。救急車に限らず、消防車やパトカーなどが道に止まっていることに腹を立てる人がいます。しかし、こういった車が迷惑だと思われるような停車をしているのには、それなりの理由がある場合がほとんど。どんな状況でも、他者の都合を想像し、相手に対する感謝の気持ちを忘れない、このメモを残した人物から学ぶことは少なくないように感じます。状況によっては、やむを得ないと思います。でも、いつまでも道を塞がずに移動する努力はすべきでしょう。